ジムニー社外キーレスのイオン修理。ガラガラガラってなってるよ。自分で取り付けた社外キーレスから謎のイオンが。蓋を外して中を見てみると、モーターが変に振動してイオンが鳴ってたんだ。これどうやって直すんだろう。こういう装置で、これでロックするわけよ。ああ、はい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 。これをもう自分で曲げるんや。モーターとロックをつなぐ金具の長さを調節し直して取り付け直す。すると、おお、いいじゃないですかこれ。